どうも、ミッチーです。いつも動画ご覧いただきありがとうございます。フロントガラスなんですけど、フロントガラスが割れちゃってるんですよ。なんでこれは今回フロントガラスを交換しようと思います。フロントガラスを外すためにガラスの縁を出します。そのためにフェンダーをまず外して、このワイパーとワイパーの下のこの部品外して、このモールも外します。ワイパーを取ります。ワイパーね、頭が 12mm のナットで止まってるだけです。お、取れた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 。ワイパーの下の部分でプラスチック外します。この3箇所だけなんやついてんの。本来はもうちょっといっぱいあるんやけどね。で、次にフェンダー外れたんで、もうこれガラスです。で、ガラスの縁についてるこのガラスのモールを外します。え、痛い。いや、よし、これだ。これですよ。次に使うのがこのピアノ線です。ピアノ線でガラスをつけているシーラントを切っていきます。このピアノ線を外から車内に入れていきます。はい、バッテリーがない。はい、通りました。手で持つと手切ってしまうんで、まあ、僕はこうメガネとかに巻きつけて、めっちゃ煙出てますけど、あ、切れた。切り抜くと切れるね。終わったもん。もう、え、終わったって。ガラス破りはもう終わった。ほらほら、おめでとう。終わるとるからこれどうでもいいですし、ほら、もろかった。大丈夫、うん、まだないし、ボンネット触れるで。ほんまや、屋根も触れる。この辺とかもね、届くやん。うん、ええやん。この状態でウィンドウォッシャーつけたらどうなんの。どうなるんやろ。押してみもう一回行こう、もう一回行こう。えがじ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 、なんてこっち向いてるやん。こっから出てくるぞ。出る。あの、油分というか汚れを取っといて、シーラント塗って窓つけます。ガラスをつけるためにシーラントを窓枠に塗っていきます。もうこれね、あの、ガラス1枚貼るのに1本使うぐらい。結構たっぷり塗るんだね。いっぱい塗る。これ隙間が空いてると雨漏りするんで。おー、まあ、下側はいいんよ、こういうとこ。
特に横と上やね。まあ全部濡れた基準は隙間が空いてるとそこから雨漏りしてくるんで、こうつなぎ目がないように全部塗ることです。あとガラス乗せるとこのシーラントが潰れて広がるんで、薄いところがないようにまあまあな厚さで全部一周することですね。で、大体さっきのシーラント1本全部使い切りました。もうちょいそっちちゃうか。はい、で、あ、もっとかな、もっとかな、もっとかな、ちょっとね。でもここの隙間が大体均等になる位置に置く。どうやろう、左右で違ったりせんかなって。あ、そっち狭そうや。もうちょい。あとは、あとは好みでこのモールをつける。映しちゃダメ、失敗しとる。溢れとるな。まあ、ええわ。ええわ、ええわ。令和やし、ええわ。令和なんて。